このセミナーは学習塾の明信館が中学受験を控えた小学生の保護者たちに向け開いたもので、およそ500人が参加しました。セミナーでは難関校である開成、東海、灘の各中学校の校長が登壇し、学校行事や取り組みなどを説明しました。明信館では3月から新たに開成と灘を目指す特別講座を始める予定です。